予約ないんですけどいいですか。まあご無沙汰しております。そうだ。好きな席と。簡単でいいですか。簡単お邪魔します。よいしょ。すみません。ご無沙汰です。わかりました。寒いっすね。カレーがこちら3種類で、単品でも2種盛りで好きな食べ方ができます。了解です。どうしようかな。芝は取材に行ったの？いや、あの日はご飯に乗ると嬉しいな。これ。ジンクスしてたっぷり仕込むと来ない。わかる。わかる。こんなもんだろうってあんまりわかる。ない。ご飯足りなかったり、カレーなくなったりするでしょ。わかる。ライス100お願いします。ねやねやしてしまう。モダンな建築もあるし、わらぶきの家もあって。その公園の中に。そうですそうです。これがね全部移築されてるんですよ。これとかもやっぱり和洋折衷の建物。金曜日はそうだ、仕事ですね。また土日で開けます。お疲れ様です。またお待ちしております。ありがとうございます。